です。今回は僕を含めたプロバレー選手4人でトークしていきたいと思います。まあ、一応チームには、まあ、僕ら4人以外にも荒井選手とか小川選手とか外国籍選手とかいるんですけど、大学卒業後に一旦サントリーに入社して、そこからプロに転向したっていう同じ境遇のある4人でプロ選手について語っていけたらと思います。はい。簡単に自己紹介だけお願いします。サントリーサンバーズの、背番号1番リベロやってます鶴田です。お願いします。背番号8番の柳田です。プロとしては、25歳の時から多分なっているので5年目になります。一応サントリーに入ってきて2シーズン目、最初社員として2年間サンバーズで同じくやってからプロに転向してここまでプロを続けているという感じです。よろしくお願いします。裏切りですね。戻れない。じゃあ編集でテロップしたら背番号9番は小倉です。社員で1年プロになって3年目です。よろしくお願いします。では、早速なんですけど、リーグ全体でも社員選手が結構多くて、その中でもサントリーサンバーズはプロ選手が一番多いチームなはずで、プロになろうと思った時期とかきっかけとか、まあ、理由っていうのを。大丈夫、久しぶり。絶対嫌やな。絶対上回ってくる。まだタイミング的には俺が一番早い。まあ、酒井さんが当時リベロで、まあ、プロとしてサンバーズにいて、その人からプロでどういう立ち回りをするのかとか、何が大変で何にやりがいがあるのかっていうことを俺はこういろいろ聞いて、自分にとっていい経験になるかなというか、いい挑戦っていうかチャレンジになるんじゃないかと。あとはこう代表としてやっていって海外でプレーもしたいっていう、いろんなこう側面からこうチャレンジしてみたいなっていう。でそこからこう少しずつなぜ俺がなりたいのかっていうことをはっきりと伝えて、で会社に了承を得ていったっていうところで、まあ、実現したって今に至る。そうそう、プロになりました。その次の新しい最初のシーズンに海外で移籍するっていう、まあ、打ち出し方としても結構こう注目されやすいというプロになって、で海外移籍決定的なところを出せるように準備はしていたっていうところ。ペペだから。やばい、質が大事。自分は今こうやって元気やらせてもらってるけど、その前に、大学生の時点で教員になりたいし夢があって、まあ、それは今でも変わらないんですけど、中高のバレー部の教員を目指してたんで、社員でいるとやっぱそのサントリーのことをいろいろ学べて有意義な時間ではあったけど、教員になるときに。そのバレーに集中できる環境っていうのがあった方がいいんじゃないかっていうのがあったんで、まずはさっき言ったけど酒井さんが入ってきて、まあ、リベロっていう同じポジションなんでいろいろ話聞かせてもらって、まあ、教員に引退後なりたいんだったら、バレー選手としてこの時間をバレーボールに捧げるって言ったらおっしゃるけど、その集中できる環境っていうのを、もっと作っていきたいなっていうのでプロになったと思います。はい、僕はサントリーに入った時は社員だけど自分はプロ選手だと思ってたから、で入って酒井さんとマサさん、ケインさんがプロになって、そういう道が作られていて、まあ、正直僕が高校を選択する時から親だったり恩師だったりに作られたレールじゃない、選択肢が一つしかなく自分で決めれない、そこから抜け出したいっていうのもあって、あとは1年目の時にずっと試合出させてもらってて、検査とずっと一緒にいて、それがきっかけっていうのも大きいし、自分でこうもっともっと
評価を上げたいし、自分を見せていきたいっていう気持ちが強くなって、まあ、このプロになった自分が選んだ道が正解かどうかが勉強終わるまで分かんないし、こう自分自身に正しかったと思えるようにプロとして自分を厳しくやっていきたいなと思っています。試合後のコメントや僕も先輩がプロになったりプロの先輩がいたりっていう刺激を受けて、自分がバレーボール選手として評価されたいっていう思いもあったし、これから先のバレーボールにずっと関わっていたいっていう思いがあったんで、まあ、そういう道を自分で切り開くためにも、このプロになって自分のことを自分で選択するできるのが、まあ、プロ選手なのかなっていう思いもあったので、まあ、いろんな思いを持ってまずはバレーボールのことを考えながらプロになろうと思いました。プロになってその環境や心境に何か変化はありましたか？環境とかで言えばマスさんとプロになって海外のだいぶ大きな、まあ、何か刺激が欲しかったからってもあるし、なんか社員でご選択できない道だったかもしれないし、ある意味自分で自分の系統を叩いて知らない土地に行くというか、そんな考えれば大きなチャレンジだった気もするし、いい経験だったかなと。いくらさんにはプロになっても同じチームで活躍してるんですか？環境自体は変わってないところも寮からしてみるらしい大きい、まあ、それは確かに俺もそうです、まあ、俺ら出演してるけどあそこから出てっていうのはだいぶ環境としては大きい。気持ちの面ではその試合に出て結果残さないと、その評価っていう結果出して年俸っていうところに入ってくるから、そのプレーがその評価につながるっていうことで、それまでも必死に頑張ってたつもりだけど、その時以上に必死になってポジションを取るっていう結果を残すために頑張るようになったなと思います。バレーしてる以上はバレーで評価されたいっていう、僕らプロ選手のモチベーションって何ですか？もう嘘はつきなくなるから、お金も大きいモチベーションになる。素直にバレーボールが大好きだから、それを試合とかで見に来てくれてる人に臭いけど勇気とか感動とか与えるように自分は寝起き出してでもなんかファンの方とかの手紙とかいただいて感動しましたとか、そういう文章を見るだけでも嬉しくなるし、応援してくれてる人たちに対して頑張ろうっていう気持ちは結構あります。なんかあれだよ、俺らここにいる人間は大体さ高校である程度トップでやってて注目されてるから V リーグに入ってる。俺もそう思ってなかったんだけど、そう思ってないと思ってたんだけど、なんか実際そうやってコロナ禍で例えば無観客でやってた時から今こういう観客で少しずつ人が入ってきてるじゃん。で、何がモチベーションかって言われたら、やっぱりどれだけ多くの人に見られるかというか、どれだけ多くの人に注目されて、例えばそのプレー一つだったりとか、なんだインタビューの言動一つだったりとか、一人でも多くの人にリスペクトをされて影響力のあるって言われる、そういうことって間違いなく俺にとってはモチベーションだな。もちろんそのために練習を頑張れるわけで、なんか試合しないのに練習頑張るとか無理だ。だから何がモチベーションかって言われたら、やっぱ試合があって試合で活躍して、もちろんそのお金がとかもあるかもしれないけど、注目してもらって応援してもらって、でそこに対してもっと自分から与えられるものがあってみたいな、それもこう掛け算みたいなのを自分で作り出せるっていうことが、まあ、応援にちょっと似てると思うけど、結構それがモチベーションになってる。今まではお客さん入ってきて試合することがまあ当たり前だ、なくなった時に、例えば去年のプレゼンでやった試合とかも、なんだこの静けさみたいな感じだったじゃん。あんないいプレーしたのにキーエの声してこえんみたいな、まあ、決勝とかも去年昨シーズンです、あれだけ人入っていいプレーして、やっぱり雰囲気違ったし、自分の中の高揚感とかも間違いなくコントロールが難しかった。そういうところを求めて常にやってる自分はいたという。本当に2人が言った通りだし、コロナ禍で無観客でやって、今年こうやって人が入って声とか出せないけど、ちょっとおーみたいな、なんかこう我慢してるけど声出ちゃうみたいな、めっちゃ気持ちいいなと思ってました。無観客だと全くないから、本当にそこはモチベーションになってるかな。試合前とか観客見るじゃないですか、
少ないなとかって思ったりしたらやっぱモチベーションって下がるというか、まあ、やっぱ少ないより多い方が確実にモチベーションが上がるなって、だからこそなんかそういう話がパッと出てくるのかなって。今度はあのワールドカップの時みたいな。マサさんの最高は何なんですか。いや、ワルデーは周りだと周りが無理これ座ってたんですよ。観客として周り見てもすごかった。あの時も最初広島だったけど、本当に最初入ってなかったから試合積んでいくと、もうどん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 同じワールドカップ中に。そう、だから最初最後は東京体育館だったけど、東京体育館立ち見とか、やっぱテレビの力っていうのはある程度でかい。地上波で、あのゴールデンでやる、ここはね、マジで強いと思う。なぜなりたいかっていう、その自分がそのプロになる意思みたいなのは絶対伝えた方がいい。逆の立場だったらさ、いや、なんでなりたいのって心配になるじゃん。いや、なんとなくなりたいんですって言われてもさ、いやいや、お前大丈夫かみたいな。多分実際そういう世界だよ。うまくいかなかったら、例えば海外とかだとそうだけど、もういらないって言われたら、もう来シーズンから席がないわけだから、そういうことを考えたら、まあ、そうやって意思のある人間だったり、実力のある人間が生き残っていかないと、汚い世界だから、それこそ、その、ずっと試合に出てたわけじゃなくて、さっきから言ったら結果残さないと、振り切られるっていう状況の中で、来年出れるんでしょうね、社員でいた方がいいって言ってもらえる可能性の方が高いぞって。そういう話されたときも自分の強い意志だね、強い気持ちを伝えたらやっぱり分かってくれるし、そこからも理解してくれたから、その自分の意志っていうのをしっかり伝えることが大事だなと思います。なんだっけ、セカンドキャリア、あの教員免許も持ってないし、そこは一番心配された。俺からしたら将来のことを、バレエを終わった後のことをその時に今は考えられないって思う。今を精一杯やるし、できるなら現役。俺の理想は65歳まで現役。一郎じゃん。一郎超え。そうですよ。怪我もなく体も。そんなね、セカンドキャリアのことを今考えて、大体何歳までで現役終わるとか決める方が今は頑張れるというか、だから、まあ、そういう思いとかも伝えて、泣きながら高校の人とか話してる、まあ、そういうぐらい熱い思いはその時持ってた。ディレクターなんか質問ない？質問っすか？社員目線で質問ない？社員目線けどモチベーションの話で、モチベーションの話ディレクター誰か目線いいっすか？カットするけどするそこだよお前顔パスだと思うモチベーションの話で見られてというか、その見られてることの一つのモチベーションみたいな結構皆さん言ってて、確かにそれは自分もあるなって思ってて、だけど今出てない立場で最近モチベーションないやろって結構考えることあるんですけど、なんか自分を表現する場がバレーだから、試合出てないけどその自分がこうなりたいみたいなのに向かって表現していくツールじゃないけど、それがバレーなのかなっていうふうに思ってました。そうですそういう感じで聞いてました。感想あと心理面がそのプロになった時にどんぐらい変わったのかなっていうのもめっちゃ気になりました。この間テレビにいたんですけど、コメダ珈琲あるじゃないですか、あれフランチャイズ店で店長がこう買い取るっていうか契約して誰でも店持てるんですけど、その店長になった瞬間もなんかすごい傷とかがめちゃくちゃ気になるみたいな。でアルバイトの時はもう何も気にならへんかったけど、店長で自分の店ってなった瞬間にめちゃくちゃなんかもうほんと細かいところまで気になるみたいな責任感っていうか、そうです、なんかもう自分のものっていうか自分の責任が、どんぐらい心境の変化があったかめっちゃ気になる。例えばバレエで言うと靴紐がこっちから結びたいとか、なんかこだわりないですそれで言うとなんかバレエの話じゃないけど SNS とか発信とかめちゃめちゃこう考えるとか、一文字一文字チェックしたい、気になるようになった。違った、いや、そういうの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 っていうか大事だよ、そういう意識が。それで終わります。
ございました。